袋に入れます。ここに塩を加え袋を閉じます。塩をかけるとね、温度が低くなるんだよ。そうなんですよね。氷に塩をかけると今急激に温度が下がってます。これから工作をしていただきたいと思います。続いて100均のザルと棒のセットで挟み、ガムテープで固定。その上からバスタオルを巻いて、ガムテープでよく巻きに。じゃあパパまで巻こうとする。じゃあパパまで巻いたんだ。これで見てください、1個のボールができました。はい、あとはこれを投げたり転がしたり振ったりすると10分後には完成します。アイスが本当にできるのか、半信半疑でボールの遊び。じゃあ次は1人10回ずつ振ろうか。そして10分後、アイスにかけるソースも手作り。ミックスベリーを煮詰め、マシュマロを加えます。マシュマロがアイスクリームみたいになってる。さあ果たしてアイスはできているんでしょうか。ガムテープ離します。完成したアイスクリームにベリーのホットソースをかけて出来上がり。果たしてその味は？いただきます。美味しい。あ、バニラです。バニラが教えて。すっごい濃厚。そんなに食べる人はもう全然食レポの食品です。バニラ感。美味しい。こんな作れるんだ。これが本物のバニラアイス。これ結構市販のよりも好きかも。なんかすっきりしてるよ。1歳7ヶ月のうたくんも。